おはようございます。岡山県に来ています。今回の目的はね、急行砂丘のリバイバル運転なんですが、まあその前にね、せっかくなんでサンライズを撮ります。今日もね、朝から暑い暑い。しかもね、サンライズはね、80分程度遅れているようなので、まあね、60分ぐらいね、余分に寝てきました。サンライズ瀬戸出雲撮れました。結局ね、80分ほど遅れてました。はい、津山線に来ました。今回のメイン、急行砂丘をね、撮ります。まあ時間的にもここがね、一番光線良さそうなので、ここにしました。まあ曇ってますけどね。お目当ての国鉄急行食、急行砂丘取れました。てか本ちゃんだけ晴れました。さすが晴れの国岡山。一気に飛んで因美線に来ました。ここはね、もう鳥取県です。因美線を取るのはね、初めてです。ここで折り返しを撮影します。てかそもそも折り返す前にまだ往路がね、ここ通過してませんがね。後追いで風景重視に撮影しました。まあ列車の長さや大きさもね、把握しときたかったんでね。
折り返しは編成重視で撮影しました。砂丘のヘッドマーク、前後でちょっと違うの気づきましたか？今回は急行砂丘のリバイバル運転の撮影でした。まあね、自分はね、現役時代を知らないのでね、まあ知ってる方々からすれば、まあ懐かしいとかね、また違う目線で見ることができたんじゃないかと思います。チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。